パイヤのバサラカ10月11日放送分のアイドリングトークです。本編の収録準備ができるまでお付き合いよろしくお願いします。はい、メールいただいてます。ラジオネームやひかさん。はい、ありがとうございます。最近福祉の資格を取り、お年寄りの方の入浴介助をするんですが、困っています。何度お聞きしてもシャンプーしますねが伝わらなくて、カンフって聞き返されてしまい、自分の力なさにがっかりな毎日です。皆さんは聞き間違いや伝わらないときどうやって乗り切りますか？私はスパイの曲を聴いて回復を図るメンタルの回復かなこれは。いやカンフはこれわざと間違えてる。いやそんなことない。俺はねわかるよ。これめちゃくちゃわかる。まずお年寄りの方カンフって出てくんだ。いやもうなんて言ってたっけな、俺コールセンターで仕事してたから、でしかもクレーム対応の係だったから俺、ご年配の方はまずそもそも女性の声が聞き取りにくいんだって。要は上の音が聞けない。早落ちです。そう早落ちして耳のなんかこう構造上どんどん男性の声が聞きやすくなってくんだって。そうだからそういう意味でも俺は男だったからいいっていうのと、多分要は子音があんまり聞き取れなくなってくんだよね多分。でもだから母音の方がよく聞こえるようになってるんだよ多分。母音で言ったらいいじゃん。あんやんげん。いやそれはだから意味がないから意味がないから。そうだからこういう時は俺使ってたのは、でも俺でもよくあったのよこれ、ケーブルが伝わらないとか。それはもう言葉っていうよりも意味がわからない、ケーブルの、だからケーブルを刺さってる紐とか、だからシャンプーも多分頭洗っていいですかとかにすると多分わかると思うの。多分ね、低い声でね。低い声で。そうでもマジでなるべく低い声で喋んないとマジで聞き取ってくんない。頭洗っていいですか。そういやでもほんとそうだと思う。真面目に多分女の人はそのぐらいいかないと、なんていうの、ご年配の人は多分聞き取れない。確かに。そうだから多分みんなってなるんだけど、意外と低い声でいくと、聞いてくれるっていうのを俺はその時に学んだ。あ、こんな聞こえないんだみたいな。解決したじゃん。いやそれでいいと思う。であと言い回しを変えるね。頭洗っていいですか。そうとかシャンプーっていうと、もうなんていうの、俺らは分かってるけど、その分かんない人もやっぱいるっていう前提で、大前提で話してあげるといいじゃん。頭触っていいですかとか、泡つけていいですかとか、頭洗いますね。頭洗いますねが多分一番分かると思うけど。でもね、そうかな。まだそういうの経験したことないでしょ。ないでしょ。いやマジで80代とか90代の方にちゃんと何かを説明しようとすると、あ、こんなむずいんだって思うと思う。本当。結構ね、なんかそれこそジェネレーションギャップじゃないけど、ここが分かんないんだこの意味がみたいな。で向こうの言ってる意味も分かんないし、俺らは何ですかそれみたいな、それのことですねみたいな。そうすごいね面白いよ。結構勉強になるしやっぱり。俺じいちゃんがね94号ぐらいで死んじゃったの。すごい。でもなんもなかった。じゃあ多分ねおじいさんはね耳が良かったと。でも耳悪かったの。でも聞き取れてたんでしょちゃんと。だしなんかそういう言葉のあれとかなかった。いやだから若いよ。でもあれかも、毎日新聞読んでたもん。すごい。それは毎日新聞じゃなくて、毎日新聞を読んでたね。そういうのもあるのかね。いやあると思うし、そもそもでもやっぱ耳がいいと思う。そういう方ってちゃんと耳が強かったりとか。いやなんかね昔、なんかそれこそじいちゃんが死んで、俺がその音楽で上京するってなった時に、なんかね昔じいちゃんもなんかギターをやってたらしい。すごっ。それで珍しい。それで東京に行こうとしてたらしい。すごいね。もうめちゃくちゃ若い時の話。いやでもさ90歳とかってことだって戦争経験者でしょ。そうでも戦争はね、足が悪くて行けなかった。そういうことか。そう片足が身体的理由のね。そうその前にってこと。そう多分。すごいね。あったらしい。てかあったのかギターって。あるか。それあるわ。フォークとかもそれが主流の時だよね多分。だからフォークギターかな。すごいじゃん。らしいのよ。じいちゃんのなせなかった目標を孫が代わりに背負ってるね今。そうなんかそういうこともあったらしい。すごっ。何の話だっけ。耳がいい話だね。まあじゃあでも本当ね大変だと思うけどね。いやもうすごい、もう尊敬しかないね。
本当にだからまあ僕らが言えることは頑張ってくださいっていう、頑張ってくださいと言い回しを変える、そう言い回しを変えるが一番そう低く声はっていうのかな、ちょっとトライしてみて、トライしてみてください。これそれはあれなの、ぜひその男性女性に関わらずってこと？でも俺は経験上女性の方の方がその多い、男の人の声の方が聞きやすいっていう意見は、でも俺もそんなさ、なんていうの、何万人っていうさデータを取ったわけじゃないから、でも俺が本当に 3,4 年働いて、まあ言うても数百件、多分やってきてるから、その中でやっぱり女性の方が多いかなっていうイメージ。なるほどね、なるほど。なんでなるべく声を低くしながらしてでもそれでさ怒ってるとか言われたらそれはそれで嫌だもんね。そうでもなるべくこうね、難しいけど、いろいろ頑張ってみてください。頑張ってみてください。ということで本編収録準備できたので、アイドリングトークはここまでです。本編は毎週土曜深夜1時から FM 福岡で放送中です。ぜひ聞いてください、それでは本編の収録へ行ってきます。